わせないで今日で、実は今月番組ぐらい好きなんだ。あれ以来じゃなくて3年ぶりぐらい。3年ぶりに全くリハーサルなしで今やって、私もこれ思い出すのに半ばぐらいまでかかってしまったんですね。すみません。でちょっとこれマイクの音量下げてもらっていいですか。次の曲はマライカという曲をやります。この曲はムビラで聴きますけれども、ケニアとかタンザニアで歌われている歌です。スワヒリ語で歌いますので、ちょっと意味を言ってきますが、私の天使ちゃんですね。結婚したいけどお金がないから結婚できないけども大好きだよという歌をやります。